はいどうも、皆さんこんにちは、こんばんは、ミヒトです。今回はパズドラ、聖法の夜空、探求の道、超絶地獄級、ただいまイベントで来ておりまして、こちらね、プラスが99手に入るダンジョンとなっております。つまり3回このダンジョンクリアすれば297が1体作れるぞということで、はい、周回しているところでございます。まあ僕の場合が、どういう感じで攻略しているのかっていうのをちょっと今回はご説明していきたいなと思います。まず僕は最近リーチェ気に入ってて、プラス操作時間が多いのでリーチェ使っております。で、シェリアスルーツが必須です。正確に言うとこの神キラーが必須です。プラス、必須ではないかなと思うんですけども、このクシナデ姫のこの操作負荷耐性、この操作負荷を無効化するキャラクターが必須です。まあ僕の場合は貴族性枠で入れております。あと二人はまあ色を足すだけとかでつけてるだけなので、まあそこまで大丈夫かなと。じゃあ、早速ね、周回の方やっていきたいと思います。それでは行きましょう。今日も楽しくゲーム実況、プレイは大胆かつ慎重、プリーズサブスクライブランデブー、ミヒトチャンネル。さてやっていきましょう。まず第一フロア、トリトンの重圧、基本ランダムで敵出てくるんですけども、よいしょ、ほいほい、これでいいですね。2フロア目がめんどくさいんですよ。はい、正確に言うと2フロア目がめんどくさいだけです。2フロア目こいつですね、封鎖。この操作負荷耐性がめちゃくちゃめんどくさいので、このクシナダ姫の覚醒、超覚醒ってやつでつけております。これは火だな、火ドロップを持ってこよう。でいいかなと。2,4,5,6,7 と一応火力は出てますが、多分ワンパンできなかったっけ。ワンパンできました。はい、次、3フロア目ですね、ダウナーブレッド、シェロスパーダ、スキル遅延されるんですが、まあこれといって問題はないです。プラス根性がついているので、回復に余裕があったら回復でやるのはありですね。ちょっと時間が足りねえかもしれない。2,3,4,5,6,7、意外とワンパンできました。ここでワンパンしなくても根性発動させちゃってもそこまでめんどくさがないんですよね。敵さん、6コンボ以下の攻撃を吸収。こいつまあまあ硬いです、まあまあ硬いです。まずちょっと気をつけた方がいいキャラクターではありますね、この敵は。ちょっと待って、 OK、 おオッケー、これでいいでしょう。闇も揃えているので、リーチさんが火力を出してくれればなと思いますが、マシンタイプでしょ。私のリーチさんはマシンタイプ突破ついてるんで、はい、突破です。さて5バトル目、ボスですね。はい、こいつです。メタトロン、めちゃくちゃ硬いです。防御力が高いです。プラス体力もまあそれなりに高いんで、はい、カビ特攻が生きるんですね。はい、シリアスルーツ、シェリアスルーツはそのためだけに連れてきております。でして、これでいいかなと。これで多分突破できると思います。シェリアスルーツは光属性ということもあり、はい、突破です。でボスバトルって出ますけど、こいつはプレゼントですね。はい、パパッとパパッとパッパッとパッパッと、もちろん最後まで僕は毎日ね、頑張ってコンボの練習とかやっておりますので、気は抜かずにやっていきますが、はい、ここまで火力出さなくても突破できますが、僕はコンボ練習ということでいつも頑張っております。はい、ということで、99プラス99が手に入りました。本当に全部ワンパンしていくと本当にスルッと周回できるんですけども、まあ封鎖、2フロア目の貴族店の女の子がめんどくさい、プラスなんていうんですかね、まあ根性もまあ多少めんどくさいかなと。はい、
今回はね、やっていきました。こちらのデッキになります。操作副体制は、なんか今やってる、なんだっけ、これこの、何コラボ妖怪ウォッチコラボ。でもこの無理壁っていうのが、スキルで持ってるので、こいつ入れてもいいかなとは思います。はい。ご視聴ありがとうございました。今回の動画は楽しんでいただけたでしょうか？コメント、高評価、チャンネル登録、リクエストの方お待ちしております。それではまた次回お会いしましょう。バイバイ。